どうぞ、最後の戦い、瀬尾さんです。俺に25点っていうことは、俺よりよっぽど強いんだろうね。うん、昔より弱くなったっていうか、敵が弱いから本気出せない。うん、あ、ごめんなさい、瀬尾さん。どうぞ。うん、俺に25点つけるってことは、何点なのかな。楽しみだね。もしもーし。遅くないお前、突とんの。すいません。遅い。慣れてないんですよ。申し訳ないです。キャスでコラボをやんの、今日初めてで、申し訳ないです。いろいろ教わりながらやってます。何お前、これで、お前の 60% の力が、だってみんなで自己判断して、俺の中では25点ぐらいかなと。おお、なるほど。ちなみに、瀬尾さんは僕のこと25点って言ったじゃないですか。はい。自己評価は何点なんですか？いや、わかんないです。俺、自己評価はわかんない。全くわかんない。人のことは評価されて、自分の評価なんてわからないから。じゃあ、リスナーさんに聞いてみてもいいですか？僕の評価大体30点とか聞いたんで。あ、皆さん、ちょっと瀬尾さんが何点ぐらいの喧嘩としたのか教えてください。知ってる人だけで構わないです。そうかもしれないですね。リスナー被ってないと思うんで。知ってる人も多分いると思うんで、瀬尾ちゃん待ってましたってコメントあったんで。通知出した方がよかった。あ、いやいやいや、売名なんて、そんな。全然。8勝あって、おお、強い !65、おお、評価高い。じゃあ、僕が勝ったら、点数上がりますね。はぁ、あるかいな。はい、よろしくお願いします。はい。お前さっきなんか偉そうに主観と客観の違い言ってたんだけど、その、ボクシングの試合見てて、客が見てるその感覚って主観じゃないみたいなこと言ってたけど、それは客の主観だよ。うん、主観じゃなくないと思うんだけど、言って意味わかる？素晴らしい。わかります。その通りなんですよ。客としては主観なんですよ。だけど、さっき戦いの、そう、客としては主観なんですよ。だから、あの時に客としては主観だって言ったら、僕負けるって思ったんですよ。すごいっす、瀬尾さん。だけど、あの人が言ったのが、そうそう、当たり前のことなんですよ。聞いてないからな。お前とジミーの喧嘩俺聞いてなくて、ただその部分だけちょっと、いろんなとこ見てたから、そこの部分しか見てなかったけど。はいはい、いや、すごい素敵だなと思いますね、あの一瞬だけで。何言ってんだ、ほんとすごいですね。で、25点だったの。はいはい。でも、それを言ったのは僕じゃなくて、ジミーさんなの、なんですよ。うん、あ、お前が説明してたってこと？そうです、そうです。それを気づいてよっていうことをずっと説明してたって、客観と主観の違いを説明してたんじゃないの？いや、違いますね。瀬尾さんの言う通りなんですよ、まさに。客としては主観でいいんですよ。客観を主観で見てるっていうことなんですよ。ただ、彼は試合の当事者として主観で俺の意見が正しいって言ったんですよ。でも、ファイターとしての主観だ。試合に参加してないのに、そこの主観を持ってるっていう。それで違うって。うん、だから、それは客観だよっていうふうに言ったんです、僕は。そのシーンを多分ご覧になったんです。え、それは客としては主観でしょって言うと。それ客観じゃないですよ。だから客観じゃないよっていうふうに教えてたんです、僕が。うん。だから主観でいいんじゃない？うん。で、自民の主張が何だったか俺知らないんだけど。ああ。まあ、じゃあ、それはそれで、さっき終わった試合なんで、多分お互いの意見合ってますよ。いや、お互いの意見合ってますよ。それで終わり？俺はだって、お前がなんか一生懸命間違った説明してるようなところを指摘してんだけど、お前の説明ってじゃあ、そうじゃなかったってことでいいの？そういうことです。じゃあ、なんでもっとわかりやすく説明しないの？ジミーなんてバカなんだから、もっとわかりやすく説明してあげなきゃわかんないよ。ね、バカだからわかんないんじゃないですか。え、だからバカだからお前がもっと分かりやすく説明してあげなきゃ分かんないよって言ってるんだけど分かる？うん。例えば、大学教授と小学生が算数と数学語ったら分かんないじゃないですか。うん。ですよね。で、うん、僕がやってるのって喧嘩突然強い方を決めるっていう、数学で言ったら誰が一番数学者として優秀かっていうテストを競ってる相手なんですよ。僕先生としての立場だったら教えますよ。算数を教えますよ。うん、だけど彼とはね、競技としてやり合ってるわけだから、うん、数学で別に自分が知ってることを言うだけですよ。え、喧嘩突然ってさ、そうやってるの。別に、だから教えてるわけじゃないから教える必要はないって言ってるんだけど、相手に自分の意思を分かりやすく伝えて、ね、もっと分かりやすくした方が相手も、あ、自分ここ間違ってるんだなって、もっと早くに分かるんじゃないの？僕は客にはそれを教えますよ。だって、客がジャッジメントをするわけだから。
客リスナーさんです。リスナーで相手に教えた方が早いだろ。相手に教えて、はい、ああ俺の言ってること間違ってるんだって分かった、ああすいません負けましたで終わるんじゃないの。いやだって僕勝ちましたもん。それ勝ったんですよ事実として。でも勝ったんだけど、そんな結局リスナー案件に任せるような見解になったんだろ。リスナー案件にしてって言ったのは向こうです。何リスナー案件にしてって言ったのは向こうなの。でもお前は結局だから負けを認めさせられなかったって話なんじゃないの。いや負けを認めさせるかどうかじゃなくて、この試合のルールっていうのは客が決めるっていうルールなんですよ。案件ありきってだから僕は最初からじゃあ案件ありきでやってたの。いや違います。あのそうじゃなくて、まずはリスナーさんが例えば80人今見てますよね、はい、で、相手が論破したタイミングで、3分の1以上がはい論破って言ったら勝ちっていうルールだったんですよ最初。だけど相手がそのルールを無視して、はい、80人のうちの3分の1の数がコメントではい論破って言ったらその時点で勝負ありっていうルールだったんですけれども、はい、相手がアンケでやろうぜって言ったからいいよって言って相手の土俵にルール変えたんですよ。それで勝ったんですよ、はい。だから僕は、さっきの話に戻しますね。忘れちゃったんなら、はいはい。リスナーさんがジャッジメントを決めるっていうことだから、僕はリスナーさんには分かりやすく説明するけれども、戦ってる相手になんで分かりやすく説明しないといけないんですか。相手がバカだったらしょうがないでしょ。いや、バカだからバカに分かりやすく説明した方が、バカに今負けてる部分を説明するっていうのが分かりやすいんじゃないのって思ってるんだけど。お前ってじゃあリスナーありきでやってるってこと、リスナーにしか見てないってことなの。相手が何言ってるかっていうのを、そんなのさ、お前がだってどういう風にでも相手の主張を捉えてリスナーに語りかければ話って変わってくるんじゃないの。違うの。囲いありきってこと。当たり前じゃないですか。ディベート。いや、囲いありきじゃなくて、討論って普通そういう形ですよ。で、討論してんのこれ。誰がどう見ても、討論です。だから僕は、さっきの話に戻しますね。忘れちゃったんなら。はい、リスナーさんがジャッジメントを決めるっていうことだから、僕はリスナーさんには分かりやすく説明するけれども、戦ってる相手になんで分かりやすく説明しないといけないんですか。相手がバカだったらしょうがないでしょ。いや、バカだからバカに分かりやすく説明した方が、バカに今負けてる部分を説明するっていうのが分かりやすいんじゃないのって思ってるんだけど。お前ってじゃあリスナーありきでやってるってこと、リスナーにしか見てないってことなの。相手が何言ってるかっていうのを、そんなのさ、お前がだってどういう風にでも相手の主張を捉えてリスナーに語りかければ話って変わってくるんじゃないの。違うの。囲いありきってこと。当たり前じゃないですか。ディベート。いや、囲いありきじゃなくて、討論って普通そういう形ですよ。で、討論してんのこれ。誰がどう見ても、討論です。討論僕は。あ、僕はなの、うん、はい。じゃあ、討論とつまちでいいじゃん。喧嘩とつまちじゃなくて。そうですね。そうですね。その通りだと思います。じゃあ、テロップがもう、はい、討論とつまちじゃないんで、論破。うん、討論とつまちじゃない。いや、その点については、論破ではないと思ってますね。はい、なんでかっていうと、さっきの整合性は合ってないんですよ。なんでかっていうと、はい、あなたっていうか何さんでしたっけ？ごめんなさい。名前も忘れた。あ、瀬尾さん。瀬尾さん、はい。ごめんなさい。すいません。瀬尾さんおっしゃってましたけど、お前じゃあ、リスナーに向かって配信やってんのっておっしゃったの覚えてます？あ、はいはい。僕、リスナーに向かって配信やってんですよ。あなた誰に向かって配信やってんすか？いや、俺もリスナーに向かっては配信はしてるけど、喧嘩してる最中はリスナーのことはあまり気にしてないです。だからリスナーに飽きられるんじゃないですか。飽きられてるんですか。僕はどんな時でもリスナー意識してますよ。なんでだからリスナーに飽きられてるっていう決めつけてるんですか。だって喧嘩の最中はリスナー見てねえって言うんだったら、僕だったらファンにはならないですね。僕はどんな時でもリスナーが喜ぶように、ま、リスナーが面白いと思う配信。僕の閲覧ってじゃあ少なくてリスナーが全然いないもんだってなんで決めつけたんですか。はい、リスナーに飽きられているって。あ、ごめんなさい、今電波悪くて。なんですか。なんでリスナーに飽きられているって決めつけたんですか。リスナーに飽きられませんって聞いたんですよ僕。いや、聞いてないですね。あなたの配信っていうのはあなたはリスナーに向かって喧嘩をしてないから飽きられてるんですよって言ったのは、飽きられてませんっていう違う、そんなこと言ってないですね。ああ、お前またこういうことにつかけろに逃げんの。じゃあ録画撮れよ、この野郎。お前決めつけてたからな、さっき。録画撮ってますよ。決めつけてるんじゃなくて、リスナーに向かって喧嘩吹っかけてないのよ。違う違う、リスナーに、俺はだから喧嘩してる最中は相手のことしか見てないって話をしてんの。バカ。お前はそれを、だからそういう配信をしてるからリスナーに飽きられるんですよって言ったんだよ。うん、おい。言ってますよ。はい。それはリスナーに飽きられると思いますよ、ね。なんで断定したんですかって、だから。なんで断定できたんですかって言ってるんだけど。え、なんでそれはさ、配信者なんだから、リスナーさんに向かって、ね、リスナーが面白いと思うと飽きられるんじゃない。おい、スモモン、この野郎、てめえもま、話聞いてねえな、このバカ。だから雑魚なんだよ、この野郎。こいつは、飽きられるんですよって言ったんだよ。微妙じゃねえだろが、これ完全に断定してました、バカ。
頭悪。リスナーもバカですね。俺もリスナーに向かってほら語りかけてやるから、シュモモンっていうバカが飽きられるんですかとか、まあいい、ねえ、そうやって話を変え、血が飽きられるんですよですから。あなたっていうのはそういう配信をしてるから、リスナーに飽きられるんですよって言われたんだけど、俺。バカじゃないの、こいつ。俺と話してんじゃないの？喧嘩突する時は俺と話してんじゃないの？お前のスタイルに俺は迎合しただけですけど、あ、こういうスタイルなんだな、この枠はってお前に説明されたから、ここの枠はリスナーに語りかけて、リスナーが論破っつったら論破だってお前言ったじゃん。ねえ。だから乗ってあげてる。言ってないですよ。僕はリスナーさんに楽しんでもらえるようにリスナーさんを意識してると言っただけで、俺、リスナーさんに話しかけてないですよ、3回とも。何言ってんすか、お前。リスナーさんに分かりやすいように説明しながらやるって言ったんだろ？だったら俺もリスナーさんに分かりやすい、あなたのスタイル。あなた今、リスナーさんにのコメントに対してカッカして。はい。いや、違いますけど。今の説明だと思わないですよ。別にカッカしてないです。いや、リスナーさんに喧嘩打っただけでしょ。え、カッカしてなかったの今。はい。説明してるだけです。え、みんなカッカしてると思ったよ、多分。俺が客観的にリスナーで見てたから。だからなんでか、お前さ、だからみんなカッカしてると思ったよって、なんでそうやって断定的に喋れるのって。どの部分でカッカしてるの？じゃあみんなじゃなくて、俺がリスナーだったらって言ってるよ。お前が言ってるってほとんど憶測じゃん。お前ってリスナーに飽きられるんだよとか、お前カッカしてるよ。いや、憶測、先生、憶測じゃなくて、完全に憶測だったよね、俺前提条件とし勘違いしてんじゃねえの、おい、クイズ。ねえ、喧嘩とつまちはこれ討論とつまちですからとかって、俺討論とつまちだと俺は思ってないけどな、そもそも喧嘩だと思ってんだったら別にいいんじゃないの、そんなお前だけ見て喋っててもリスナー見て喋っても何でもいいけど、ただお前が俺の喧嘩はリスナーに飽きられるって言ったのどの部分でお前は判断したのかなって聞いてんだけど、うん、だから俺しか見ないでリスナーさん関係なくガミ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 言ってるだけのオナニー的な配信だったらリスナーさんつまんないよ。どうやったら面白くなるか、なんでつまんないって言い切れるかっていうことをちゃんと説明してもらっていい？ねえ、俺、例えば、他の配信者の喧嘩とかは見るけど、リスナーなんか無視してずっと、その突者と喧嘩してるやつの配信も見るけど、全然面白がって見れますけどね。そもそもだってリスナー、喧嘩突のリスナーって喧嘩が見たいんだからさ、いちいちそんなリスナーに語りかけてくる喧嘩なんて見たいかどうかってなんでお前が言い切れんのって。おい。僕、リスナーに語りかけるなんか一言も言ってないし、リスナーにこうやって説明するような喧嘩だろ？リスナーに説明はしてないですよ。僕が言ってるのは、リスナーさんが楽しめるように、リスナーさんは意識してるって言ったんですよ。で、あなたはリスナーを意識してないって言っただけ。はい。だったら俺もリスナーはいることは意識してない。リスナーを意識してるってのは、俺配信開いてるだけで、リスナーを意識してることになるんだけど。ねえ。喧嘩を見せたくて配信アプリで配信撮ってる以上、これはリスナー意識してることになるよね。だったら俺リスナー意識してなくないじゃん。ちゃんと俺だってリスナー意識してるよ。だけど、喧嘩の最中はいちいち、お前だけを見て、突者だったら突者を見て、俺リスナーのコメントとかいちいち読まないって。だけど、でもお前はリスナーのこうやってな、コメントを読みながら、リスナーにも分かりやすいように説明する喧嘩をする討論だからそうやってやるってことだろ？おい。うん。バカはね、一個のことしかできないの。だから、ガミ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 言ってる時に周りが見えなくなってんの。俺は相手が言ってることも理解できるし、リスナーが何言ってるか分かるよ。うん、だからこうやってじゃあ全員の例えばコメントがねバラバラのコメントがバーって書かれたとしても全部理解できるよお前。全部は理解できない。ただな、ね、少なくとも汲み取ろうっていう気持ちはある だ,、うん、だから俺しか見ないでリスナーさん関係なくガミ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 言ってるだけのオナニー的な配信だったらリスナーさんつまんないよ。うどうやったら面白くなるか必死で考えて、なんでつまんないって言い切れるかっていうことをちゃんと説明してもらっていい？ねえ、俺、例えば、他の配信者の喧嘩とかは見るけど、リスナーなんか無視してずっと、その突者と喧嘩してるやつの配信も見るけど、全然面白がって見れますけどね。そもそもだってリスナー、喧嘩突のリスナーって喧嘩が見たいんだからさ、いちいちそんなリスナーに語りかけてくる喧嘩なんて見たいかどうかってなんでお前が言い切れんのって。おい。僕、リスナーに語りかけるなんか一言も言ってないし、リスナーにこうやって説明するような喧嘩だろ？リスナーに説明はしてないですよ。僕が言ってるのは、リスナーさんが楽しめるように、リスナーさんは意識してるって言ったんですよ。で、あなたはリスナーを意識してないって言っただけ。はい。だったら俺もリスナーはいることは意識、リスナーを意識してるってのは、俺配信開いてるだけで、リスナーを意識してることになるんだけど。ねえ。喧嘩を見せたくて配信アプリで配信撮ってる以上、これはリスナー意識してることになるよね。だったら俺リスナー意識してなくないじゃん。ちゃんと俺だってリスナー意識してるよ。だけど、喧嘩の最中はいちいち、お前だけを見て、突者だったら突者を見て、俺リスナーのコメントとかいちいち読まないって。だけど、でもお前はリスナーのこうやってな、コメントを読みながら、リスナーにも分かりやすいように説明する喧嘩をする討論だからそうやってやるってことだろ？おい。うん。バカはね、一個のことしかできないの。
だから、ガミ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 言ってる時に周りが見えなくなってるの。俺は相手が言ってることも理解できるし、リスナーが何言ってるかわかるよ。だからこうやって、じゃあ全員の、例えばコメントがね、バラバラのコメントがバーって書かれたとしても全部理解できるよ、お前。全部は理解できない。ただ、少なくとも汲み取ろうっていう気持ちはある。だったらこっちで喋ってる内容がおろそかになるってこともあるんじゃないの？今なってなくない？いや、なってる。今なってますおろそかに。なってます。どこはなってる？自分でだってお前、はい、自分でさっき断定した部分をこれは聞き返したんですよとか言っちゃってる時点でおろそかになってんじゃねえの、お前。バカ。どこを聞き返してるっていうとこ、バカ。そこどこか分かってないよ、リスナー。何どこって。バカとかクズとか言ってるだけでさ。お前が分かってないのをリスナーが分かってないことにする。あ、お前そうやって逃げんのな。じゃあお前が自分が分かんなくなったらそれってリスナーに分からないからちゃんと説明言う話。うわ、雑魚なんだけど、こいつって。やば。でも、俺は、その、別に、なんだろう、俺は俺はで申し訳ないんだけど、はい、あの、もちろん、俺は俺はだよ、ね、戦ってる相手はあなた。お前の中、まあ、いや、お前人のことオナニー配信者とか言ってて、うん、俺は俺はとか言っちゃう、お前の方がオナニーなんじゃないの、じゃあ。いや。それはね、俺だったらあなたのようなスタイルは自分がやるとしたなら俺はオナニーだと思うよっていうこと。お前もオナニーじゃん、ね、結局。うん。じゃあどっちもオナニーって話なんじゃないの、うん、あなたはオナニーだけど俺はオナニーじゃないって言い切れる、うん、俺は言い切れる。なんで、うん、リスナーさんとセックスを楽しんでる。俺は俺はなのに。だって俺リスナー、うん。俺は俺はなのに。俺は俺は俺の中で、自分の意見しか言えなくないって。俺は、うん、ほらまた俺は俺は、うん、俺はほらほら来た俺はなんだろうな、いえ、お何おい黙っちゃったもん、喋れなくなっちゃった、俺はって言われて青いたら黙っちゃうな、うわやっぱ討論とつまちだほうがいいんじゃないですか、喧嘩とつまち向いてないんじゃないですか和道さん、配信歴長いのか何なのか知らないけど、はい、ねえ討論だけにしとけばいいんじゃないのだったら、できるだけ俺はリスナーさんと意見汲み取ろうとも思うし、はい、できるだけセックスになるように頑張ってますね。はい、オナニーにならないように。なんでオナニーがダメなんですか、はい、そんな感じですね、オナニーでもいいと思うけど、オナニーを見せつける配信でもいいと思うんだけど、そのオナニーを見に来るリスナーっていうのがいるからね、少なからとも。ええ。おー、なるほど。まあ、いるでしょうね。はい。はい、なんで君はだからそういるのに断定してお前ってリスナーに飽きられちゃうんだよなんて言えちゃうのかな、うん、あ、どうでしょう、そろそろアンケート行きましょうって言われてるんですけど、いかがでしょう、どうぞ、ありがとうございます、はい、はいと言え選んでください、いやどっちもいいっす、瀬尾さん、瀬尾さんが、任せます、はい、はい、瀬尾、瀬尾、はい、で和道が言え、いいえ。じゃあ、準備よろしいでしょうか。いきます、アンケート。瀬尾さんがはい、和道がいいえ。はい、あれ？あ、変わってない、ごめん。すいません、素人で。慣れてないね。お願いします。うん、あ、引き分けだと思ったらアンケ不参加で全然構わないです、うん、さあどうなるか、うん、おー、いいえ、あ、参りました、俺の、ありがとうございました、はいはい、そうですね、勝ちですね、ありがとうございます、うん、はい、ということで負けました、ありがとうございます、ということで皆さんありがとうございました、最後までお付き合いいただき、お前コメント欄荒らすなよ、バカとかハゲとか書くなよ、なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バッドボタン押してんだよもう